行き発車です。ご注意ください。閉まります。ドアが閉まります。直通快速のドアが閉まります。直通快速のドアが閉まります。ご注意ください。無理なご乗車、学科乗車券です。お読みください。恐れ入りますが、後の電車のご利用もお願いいたします。電車が発車します。危険ですから、黄色い電車のドアを一番までお止まりください。黄色い電車のドアをこの電車は大阪東線経由直通快速7行きです。この先、8線、九宝寺、王子、法隆寺、大和小泉、小入山行き、終点、停車しました。なお、大阪東線内は停車いたしませんのでご注意ください。次は、花線です。花線を出ますと、九宝寺に停まります。車掌は武田です。途中、花店までご案内いたします。お客様にご案内申し上げます。この電車は、花店で前から3両目、5箇所は終日女性専用車です。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。花店を出ますと、終点最後は、先生にご協力いただきましてありがとうございます。まもなく花線です。花線を出ますと次は九宝寺に止まります。これが東線内各駅には止まりませんので、お見間違いないようご注意ください。学研都市線、隅田道、四条南西、長野方面、ご利用のお客様は着きました同じ方向向かい側、一番乗り場でお待ちください。お出口は左側です。この列車は車内のドアを買うため、花店駅ではドアは手動扱いとさせていただきます。お降りの際はドアやホームのボタンを押してお降りください。まもなく花店です。お出口は左側です。ドアの横のボタンを押して